すでに報道されておりますが、昨年12月28日、二本松市のマンションの1階部分から、周囲と比して高い放射線量が計測をされました。その後、市と一体となって調査を行い、この原因はコンクリートに使われた砕石である可能性が高く、その砕石は浪江町の砕石場から昨年4月前半に出荷されたものだと判明をいたしました。砕石をコンクリートにした生コン会社がすでに解散している等の事情はありましたが、放射線量の計測から発表まで時間がかかったことは事実であり、残念に思っております。類似事例の有無を含め、関係機関が分担し、迅速かつ丁寧に対応するよう事務方に指示をしているところでございます。まずはですね、できるだけ早くですね、その流通経路、それから類似の例がないかどうかということを、これはまあスピード感を持ってできるだけ早くやらなきゃいけないと思っています。同時にいわゆる基準のようなものが必要かどうかも関係省庁で、緊急に相談をする必要があるというふうに思っています。こういった放射線量についての話というのは当事者の皆さんからすればですね、少しでも早く少しでも詳細な情報を欲しいという思いであるのは私は常に最大限受け止めていかなければならないと思っていますので、そうした観点からですね、常により早くできなかったかということを顧みながら、日々の業務にあたってですね、最短最善を尽くすべきであるというふうに思っています。